適当でもうまい、仕事終わりでも作れる。トマト小さくしてフライパンに今回余ってたミニトマト切らんでもええ。ニンニクはみじん切り。トマトペーストで旨味底上げしたりしなかったり、鷹の爪は種まで入れちゃう派。オリーブオイルで香りを引き出す。トマトにも火が入ってきて甘みが増す気がするんだよな。あ、やべ、ベーコン入れ忘れた。感じの大きさに切ったよ。気を取り直して火を入れてくよ。いい感じの色してきたら水と塩入れてパスタ茹でる準備していく。パスタ入れて頑張ってフライパンに収めるよ。こうなったらあとは煮込むだけ。炭水化物で体力回復。トマトと香味野菜で体の毒抜き。ベーコン入れることでちゃんと食った感を演出。最後にネギ振りかけて盛り付けたら完成。みんなは今日何食べた？コメントで共有して。